今回はエコフロー最新ポータブル電源デルタ3プラスの良いも悪いも含めたちょっとエコフローに物申すところもあるかもしれませんが、今後起こり得る可能性がある南海トラフ地震などの災害時にポタ電を買っとけばよかったと崩壊する前の今のうちに安心を買ってもらおうと思い、この3年間ポタ電を活用しまくってる私からのポタ電がない怖さをお教えしようと思います。数々のエコフローポタ電を使ってきた上で、新製品がどれだけ秀でてるか、改善してほしいかを素直にお伝えします。まず私がなぜエコフローの下僕のごとくお勧めして活用しているのか、案件で報酬を得ているからです。正直言います。きっかけはそうですが、そうは言ってもエコフロー社から私に案件を持ちかけてきたのではなく、私からプレゼンテーションして案件を取りに行ったんですよ。その当時にも有名なポタ電メーカーはありましたが、正直エコフロー社以外に興味はありませんでした。というのも、エコフロー独自の急速充電技術、エクストリーム充電テクノロジーという2021年に特許申請済みの爆速充電が決め手でした。ざっくり言うと、数年前に他社ポタ電が同じ容量で満タンになるまでに7時間かかっていたのが、エコフローは110分で充電完了しておりました。その特許技術に惚れたわけです。新型になってその充電時間はさらに短くなり、このデルタ3プラスは今や満充電までに AC コンセントで最速56分と1時間を切ってきました。これは他社よりも 35% も早い充電でございます。これって災害時にも有効で、例えばゲリラ豪雨で停電の可能性が高まった時、ポタ電の電池容量が 39% しかない、急いで充電30分台で満充電ができるわけで、他社製品なら満充電までに停電なんてこともあり得るかもしれません。停電時に電池残量のアドバンテージは心の余裕に比例しますから。デルタ3で考えると、電池残量が 70% と 100% の差では、暑い時期ならば扇風機の稼働時間が約10時間以上の差が出るわけです。ざっくり言うとですけどね。お年寄りや小さなお子様がいる中で長時間停電に見舞われたら熱中症のリスクも減ると思うんです。電池残量も大事ですが、充電速度の速さがもっと大事です。だからエコフローです。世界的認証機関の SGS 最速急速充電認証を得てますから、何の根拠もなくうちが一番充電最速だぞって言ってるレベルではないんです。客観的に審査されて認められているんです。そして新型になり素晴らしいことがこちら、2つの 500W ソーラー入力に対応しました。これ2つあるんです。従来のデルタ2ですとここは1つでした。これによりソーラーパネルでも最速70分の満充電されるということは、災害時にも他社に比べて電気を充電するという安心感が増します。どうしても災害時には電柱が倒れて長時間の停電で、いくらポタ電があったところで電気を使っていけば減る一方で、気持ちの余裕も減る一方ですが、大きめのソーラーパネルが2枚あれば薄ごもりでも日中充電できて、節電すれば照明、扇風機、湯沸かし、電子レンジを数日は使い続けられると思います。私自身も自分の部屋の電力ならば実質5時間ほどソーラー充電で、照明、扇風機、動画編集のパソコンやモニターの電力は毎日賄っております。こちらですね。いつも脱走しようと伺っております。これ出るなよ、ダメよダメよ、出たらあかんよこちらの機材をエコフローの 220W 型両面ソーラーパネルで賄っております。そしてここからまたすごい話ですが、このデルタ3プラスは高出力で 1500W の出力があり、なんと家電製品の 99% に対応します。私が実際使った家電では、電子レンジ、ヘアドライヤー、家庭用冷蔵庫、家庭用エアコン、一番驚いたのが 100V の溶接機が使えています。鉄を溶接機できたんですよ。これはサージ 3000W に対応していて、初動で瞬間的に大きな電気を使うこのエアコンプレッサーも使えました。使う機種にもよりますがね、正直ポタ電で溶接なんてシチュエーションはないでしょうけども、それぐらい余力があるってことですね。これはデルタシリーズが世界累計売上100万台を超えるわけですよ。で、新型になってデザインや端子レイアウトも変更になりました。ちょっとここでエコフローさんに物申したいのは、 USB-A 端子がね、デルタ2に比べて2つになっちゃったんですね。これは正直減らしてほしくなかったのが本音です。
というのも私、スマホはもちろん GoPro2 台、LED ライト、ドローン、棒読みちゃんのパソコン、他いろいろと撮影に使って充電させるんですけど、端子が多い方が助かるんですね。もうこの時点でもう全部埋まっちゃってますからね。その2つ、もう2つあればいいかなって思っちゃったんですよね。しかしデルタ2や従来機に比べて素晴らしい改良点もあります。この AC 出力ボタンと AC コンセントが全面できたのは本当にありがたいです。なぜならデルタ2で見てもらうと、私の場合深夜電力の安い電気料金時間帯に充電して、昼の電気料金が高い時間帯は放電して節約して使う常設型タイプです。そうすると背面に AC スイッチがあるととても使いづらかったんですね。こうやって裏の方へどこかってやってるんですね。で、前にやると常設型の方でも手軽にオンオフがここでできちゃうわけですね。ここでピッピッて。デルタ2だとってこの後ろへ手を回さないとわからないわけですね。これは本当にナイスでした。すっきりといえば AC コンセントからの充電ケーブルに大きく重たいこういうアダプターがないので、見た目も綺麗で、ポタ電本来の外出時に持っていくにあたって荷物の邪魔にならないのがとてもいいですね。デルタ3プラスはリン酸鉄リチウムイオン電池ですので安全性が高くなっております。そして優れたバッテリーマネジメントによって熱暴走できます。そしてお安くなってきたとはいえ、ポタ電も防災のために備蓄品として買うにはお安くないかもしれません。それなのに数年で使えなくなったら嫌ですよね。デルタ3プラスは5年の保証があり、10年以上の寿命があります。法充電サイクルが4000回で 80% の容量を保持しますが、これは他社より 25% も上回るんです。買って数年後、災害時にいざ使おうとしたら寿命でしたなんてシャレになりませんしね。で、ここからは私のちょっと自分の台本なしで言わせてもらいますけども、これめちゃめちゃ僕の中で一番このデルタ3プロがすげえなと思ったことが、充電中のこのファンの音がめちゃめちゃ静かになりました。700ワットとかそういったものの電気を使ってる時もデルタ2だと結構な音がしたんです。ブーンってね。で、こっち全然聞こえないんですよ、本当に。これはもう本当に車中泊もあれですし、例えば避難所とかでね、例えばほんの3年前に出たその初期に近いデルタマックス2000だともう多分避難所とかで使っててもその音が気になるんじゃないかなっていうぐらい、車中泊やもうキャンプのテントの中だったら圧倒的にもう音の差が全然してます。30デシベル以内だったかな。充電でどれぐらいの音の差があるか一遍やってみましょう。では従来型デルタ2ですね、こちらの方を充電してみましょう。1200ワットで充電します。1200ワットでの充電の時のデルタ2の作動音です。それではデルタ3プラスの方を 1500W の充電でやってみます。 1500W ですからこちらの方が負荷かかりますから、もっと音が大きくなってもおかしくない状態です。ただいま 1360W の入力です。ポタ電から何も聞こえません。エアコンの送風音の方が大きい。どういう仕組みなんでしょうね。ただ熱はバーって出てるんですよ。はい、ではデルタ2コンセント入れました。700W、900W、1100、1200、それぐらい差があります。というこれが素晴らしいところなんですよ。僕がこれ本当にこれ言いたいんですよ。めちゃくちゃ。ちなみに急遽この使用の時の作動音がどうかってことを試したくて、電子レンジ今ちょっとバタバタしたところからやりますけど、1200W ぐらい使うのかなこれ。出力があった場合、他の機種やとめちゃめちゃブーンと音するんですよ。さっきのデルタ2みたいな音がするんですけど、ただいま 1050W ぐらいの出力があります。デルタ2やデルタマックスだったらこの時点でも強力なファンが回ってめちゃめちゃすごい音がしてましたが、レンジの音の方がうるさいな。普通本当にデルタ2ぐらいとここで結構な音するんですよ。うーんとするんですけど、レンジの音の方がめちゃめちゃ大きい。今回こちらのデルタ3、私借り物なんですけど、正直デルタ2じゃなくてこっち欲しいよマジで。この音の静けさだけですげえ欲しいですマジでこれ比べたら絶対こっちの方がいいんやけど、この静かさが正直欲しいです。
ということでデータ3プラスのご紹介でございました。とにかく今までのいろいろな弱点が克服されて、すごく改良されて静かになりました。防災の備えというためにもポタ電はあった方が絶対いいと思いますので、ぜひぜひご検討ください。そういうことで今日はありがとうございました。この動画をご覧の視聴者様限定のデルタ3プラスの 5% オフクーポンを概要欄に記載してます。9月30日までのお得なクーポンをぜひ概要欄からゲットしてください。